お久しぶりでございます。チレット申します。ドラゴンクエストモンスターバトルビクトリー実況プレイ始めていきたいと思います。お久しぶりです。多分動画上は皆さんお久しぶりじゃないんですけど、お久しぶりですと言いたいです。僕はなぜかって言いますと、まあ理由は簡単なことで、単管って言っちゃった今この1ヶ月編集も収録もしてないからですね。いやー、なんか、すべての動画をやってなかったっていうレベルですよ。生放送はしてたんで、まあ皆さん多分気づかないし、絶対。ただなんか動画撮る気がしなかったんですよね。まあですがちょっと今回ね、ずっとね、なんかちょこちょこ撮りてえなーと思ってたんですよ。今日時間取れたんで、撮ることします。いや、久しぶりのボンバット実況になるんでね、ちょっと、なんかあれだ、あれっすよ。ちょっとあれっすよ、なんかちょっと。頑張ります。初心忘れるべからずという言葉を皆さん、ご存知ですか？久しぶりの実況で何のチームを取ろうかなと思ってたんですよ。前のチームとも感覚が合いちゃったんで、ちょっと許していただきたいんですけど、つながりが見えなくなっちゃうんでね、本当はダメなんですけど、つながりが見えない中、何をするかっていうと、僕って、試練の9番勝負、まあ、で、あと、灼熱の重量祭。今この撮ってる状態ではまだクリアしてないです。おぉ、もう、ほぼほぼ、てか、全部か。全部パスか。うん。森連で、SP なし、おしゃれ着なし、というふざけたルールで、それでもなお突破したわけですよね。で、今回は、まあ、ちょっと鋼の剣装備してるんですけど、まあ、ほぼ森連。ちょっと気になったんですよ。ほぼ森連で、SP とおしゃれ着をありにしたらどれぐらい強いのかをちょっと検証したいなと思いまして。はい。今回はそういう動画になりますね。よし、行ってみよう。今もうおしゃれ着はすでにつけてます。で、SP もすべて使ってみて、モリエルのこのチームでどれだけ強いかっていうのをちょっとね、実感したいなと思います。行きましょう。参りましょう。武器に鋼の剣をつけたのは、武器を登録しないと、チームがね、で、OK できないんですよ。OK ってできないんですよね。確定できないんで、つけるしかなかったんですよ。まあ、鋼の剣を言えばね、まあ、見向きもされない、初心者用武器みたいなイメージありますけど、僕はそうは思いません。鉄の剣をよっぽど強えよ。さあ、久しぶりにモンバトをやるな。実況では。生放送はちょこちょこ1週間に1回、週1ぐらいでやってたけど、で、あと、鋼の剣っていうのが結構強いんじゃねえかな、もはや。鋼の剣は強いよ。うん。でね、見慣れたスライムと炎の戦士ですよ。パスすると出てくるからね、君たちは。まあ、君たちには本当にね、助けられてるわ。君たちがいないと成り立たねえからな。モンバトって一人じゃできねえんだよ。三味一体。三体ネイトできねえからな。行くぞ！えい！オッケー！十分十分！いよいよ、その炎の拳に、すべてをかけていくから。さあ、おめえにもかけてんだ、ブルースティーボーイ。アキラ、オッケー、素晴らしい。いいね。いいね。ワンタッポーファやるじゃねえか、なかなか。骨のある試合じゃねえか。さあ、おしゃれ着もしたことですし、主人公の火力は今回高いじゃねえかな。鉄の剣じゃねえしな。鉄の剣だと大体300ぐらいしか出ないですよ。だからまあ、鋼の剣はどんぐらい出る ?350 ぐらい期待していいんじゃないかな。さあ、行きましょう。いけ、気合切り。行くぜ、気合切りだ、行け。おら、おん、十分強いわ。さあ、おしゃれ着も作って SP も解禁すると、一転して強くなります。一転してもう鬼に金棒、鬼コンボまさに鬼に金棒、鬼コンボといったところでしょうか。鬼コンボ弱そうだな。うん、弱いかも。魔力吸収、ようガードすんな、女目の二人。いいよ。見ていて気持ちいいね。爽快感があるね。あ、それダメ。うん。会心になってんじゃないと。もう森連の時にね、もうスライムのね、この、会心にどんだけ助けられたかって話ですよ。まあ、会心なけりゃいけてないからね。おー。そういう運はね、本編でやってほしいんだけどね。さあ、ブレス的には威力の低いです。
え、そうか、相手が、あ、相手が相手だったわ。うん、まあ、今回は鋼の剣っていうのもあるけど、いやでも強いな、鋼の剣。鉄の剣しか普段使ってないとね、うん、強いなって思っちゃうな、もはや。もはやそうやって思える。でも SP もおしゃれ着も解禁したらね、多分一戦級のチームになってるんだよな、これって、実際。炎の戦士やスライムもね、弱いモンスターじゃないんですよ。うん。なんか短所も長所もあるっていうタイプ。まあ、スライムに関しては本当に短所の方少ないかな？炎の戦士はまあなんか、なんだろう。炎の戦士に関してはまあなんか、明確な長所と明確な短所があるけどね。さあ、行くぜ！衝撃はレッパギリ割れ！避けられてますね。それでも投げ切る亡霊がいるからすっげー通るな。乗れるランプとかいうそういう噂はやめていただいて、まあ、ヒャドもやめていただいて。ちなみに炎の戦士に低い、まあブレスとしてはな、ドラゴンたちに劣るんだけど、これを嘘絶対嘘ついてる。効果抜群ではないって。効果抜群とは程遠い何かだぞ今のは。よし、じゃあちょっとこれも解禁してみましょうか。鉄の剣や鋼の剣っていうのはまあ両方打撃なんですよ。ということで、はい、両方物理か、うん、両方物理属性ということで参りましょう。主人公のただ一人のためにメルヴィン出陣、精神を統一する。主人公、行きましょう。行け、衝撃波を飛ばすウォーズ。もう出たね。本当にお前鋼の剣か。サムネ確定じゃん。お前サムネになったよ今。ミラクルフラッシュが決まった。お、耐えた。耐えられちゃった。じゃあファイヤーが仕留めてくれるってことでいいよね。まさか炎の拳を透かしたりしないよね。やめて。やめて。低いでいいのよ、てか。もう低いで良くなったから。いやでもね、久しぶり、なんで久しぶりのゲームでさ、久しぶりのチームでこれになってんのが、もう多分生放送のせいだと思うわ。生放送でこれしか使ってないからでしょ、パーティー。スライムと炎の戦士何枚使ったと思ってんだよ。使ったキャラランキングとかあったら間違いなくダントツだろうな。お、続くぜこの動画。まあね、言うてでもですよ、白目大魔王9連戦で負けたら初めからという地獄を何度味わってきたが、お前なんぞ敵ではない。もう何でも使うからね。今回は森連だけど強さが一級品だよ今回は。SP もおしゃれに使ったら、それはただのチームなんだよ。そう。このね、B 連打で出てくるね、奴らがね、ただの森連だけじゃ、森連じゃないってことをね、思い知らせてやるよ。か、ね、こうやって軽口叩いてますよけど、まあ、生放送の影響か。負けるときは負けますよ。うん、ワイも負けるときは負けるよ。せーの、おい、素晴らしい。さあ、気合切りで、でも、いや、でも、気合切りが普通に強いんだ。うん。あ、強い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 、普通に強い、めっちゃ強い。鉄の剣の威力を50上回ってるだけで、もう全然違う、違うもん。その50あれば、そう。まあ、いろいろありましたよ。50足りない、1足りない。経験してきましたよ、そりゃ。オッケーよく、まあ、一旦できるもんだわ。うん。まあ、こんなもん、こんなもん。さあ、大魔王行こう。うん。何？誰が来てくれんの？赤目？赤目？赤目だよね？赤目だよね？うん。さあ、やってまいりましたよ。もういいね、赤目、オルゴでいいな。終盤最強じゃねえか。さあ、終盤最強。何がいいかって、スペシャルカードを使えるんでしたら、私は魔王マスコリを使うでしょうね。いや、あ、でも間違えたかも。あ、これ間違えた？何かとか勘違いしてない？待って待って。今何かと勘違いしてないか、お前それ。SP1 枚無駄にしたかも。
やべえ、ちょっとなんか、ま、間違ったかも。何かと勘違いした？今、俺、風のマントを選ぶのに。そんな気がするな。うん、したかも。オッケー！あぶねえ。あぶねえなぁ。うわぁ、え？使わなくて、どっちにしろ、サマルトリアの王子、もしかして死んでた。なんてこった。さあ、打点が足りるかどうかが不安ですね。このチームって火力めちゃくちゃ高いわけじゃないからね。でも361出てんならな、大事なのはここですね。つばぜり合い。そう、森連だろうがどんなチーム、森連だろうがデンタリッチだろうが悩まされるのはこれですよ。これに勝たなきゃ全てが終わりますからね。オッケー、いいよ、いいんじゃないこれ。いけるぜ、ウォーターフォール連打、いけ、ウォーターフォール、流れるように連打していく。その姿、まるで滝登り。オッケーオッケー、これはでかいね。さあ、森連軍団で終盤三強挑めるか。勇気の回収をちょっとね、うまいことしていかないといけないね。5ターン目には打つ感じかな。高校凍てつか波動はちょっと嫌だしね。でもこいつね、5ターン目に打つとしても、まあでも、まだ食らってないんだよね。まあダメージは食らってないから、まあまあまあ全然、耐久には余裕ある。さあ、行こう。気合い切り、行くぜ、セロ、オラ、オケ。勇気はうまいこと調整しつつ、ここ。お、いいね、いいね、お、いいね、だいぶチキってるね。チキチキしてんじゃん、ずいぶん。これ、4ターン目、あれだもんね。とどめ打つか。あとは打点が足りるかどうかっすね。オッケー、いいよ。外でね、実はね、今ね、雷鳴ってるんですよ。ほう。さあ、ちょっとこの雷がどういう戦いにどう影響してくるんでしょうね。暗雲か、それとも勝利か。順調です。かなり順調ですね。ここまでダメージが食らってないんで、で、ここでもうとどめ打ちます、次。でも、だいぶいい感じにボーダー乗ってるぞ。しっかり当てればボーダー乗ってそのままとどめいける。これがおしゃれ着の力ってわけよ。あ、最終奥義つけてねえけどな。いつもの通り最終奥義は外しちゃうんだけどね。そう、最終奥義は外してんだよね。そうそう、忘れてた。皆さんに言うの忘れてました。最終奥義は外してますよ。相変わらず。僕の謎のプライドで。開いた！そこは避けてくれ。まあ、可愛いもんですよ。これは、いったんじゃねえかな。お、いいね、ちゃんと当てて。しっかり当てて、次のターン、とどめ打って、いけるんじゃないですか？これ。最終奥義持ったらもう勝ってますね。さあ、この5ターン目は、オルゴデミーラは、事実上の攻撃がありません。ザラキを全員が食らったりすると飛びますけどね。問題来たぞ、ザラキ来たぞ、うん、備えて、よーし、危ねえ、これは仕留めたべ、これは仕留めたべ、いったんじゃないこれは。さあ、あとは、あ、レッパ切り当てて、おし、あと1体、あと1体、終わりは、ここで、いけ、素早くトスして、飛び上がれる、よいしょ、やっほー、ボタンミス、やった、やるじゃん。それを本番でやってほしかったけど、まあ、一点読みしてるから、いっか。勝負あり。